あれ？ただ酒決定地元の先輩とか後輩におごってもらおう企画でこれ俺が一番可愛がってる先輩やったデビューデビューおごりでボトルを3本ぐらいもらおうかあげる出してやれあげる出してやれあげるあげるこっちでもいいこれで大丈夫こっちでバレないなんやにバレたいいぞいいぞいいぞいいだおめえ酔ってんのかお姉ちゃん、ハロウィンだからおめピンクのおごりで一杯ずつ。まあそれはこっちですけど。あ、いやでも一回ピンクにおごってもらって、でその後に先輩たちに。はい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 。やっぱね西浦あったかいな。仮装したらだって俺今日4件おごって走りますけど。全部ただ。終了で仮装したからなんて。お姉さん何の仮装なの？あ、これ。じゃあ包茎、包茎、包茎。タカスクリニック。下げね、下げね。あの特区だ。アカならアカ。アカを覚えば、アカを覚えば。トリックオトリートで扱わないよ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 まあいいよワインもワインもちょワインもボトル1本いいっすかそのワインお前らお前ら2人お前ら2人シュースだぞあのね本当にそうじゃん見たくて味合いも何もねえじゃねえか面白さがねえじゃねえかよんけよんけよんけ終わって今のただすごいよねでねあのこれバンビールっつってねピンクとフラミンゴでしか飲めない特別なビールなのねこのバンビのもともとオーナーがねまあ俺が尊敬していた先輩であってもう今はねもうディスらなければいけない遠山守る俺のステージまで来いよ乾杯もうすげえ YouTuber だ乾杯乾杯これだってごちそうでいいんですよねもういいぞそれおー紹介遅れたけど俺がマジで富士吉田で一番可愛がってる先輩可愛がった。可愛がってる心配ってさ、違うの。何してないの。でも、すごい愛してる先輩なの。だから、なんだろうね、社長。やっぱね、同じ匂いがするんだよね。今度ね、店長。一緒に俺だから俺ないもん。あの先輩とか後輩とかって30仲間ぐらいから関係なくなるよね。あだからリスペクトがあって楽しく飲めるって感じする。怖いとかなくなるよね。
この前俺船長さ全然大先輩で超後輩もう30ぐらい下の高校尊敬してるからバカに高校生ぐらいだよ。まあバカにされたのもねやっぱ嬉しいんだよね。年私最初すげえ怖かったのあーだってこれ背悪いもんこいつでも二重裏っていやだったもん。そうじゅんちゃんだから二重裏ってさその昔ながらもなんかあるけどさでもやってしまえばいい人になるんですね。そういうことよ。こういう感じでアキラはできるんだ。優しいんだよ。じゃあ1500円くらいじゅんちゃんこれ喋るのかこれそこがすごい店をやってるわけじゃん。だから俺みたいなのが話しかけていいのかな。マジでお前みたいなのはダメだね。全然違うじゃん。ワンズみたいなのはダメだ。でも全然違うじゃん。そういうことも。でまあ年に空いてからろくでもねえ女だなって言ったからろくでもねえかったな。えひれもらいましょう。俺の中性じゃない。えひれもらって。口回ってねえ。お姉ちゃん。てめえなんでそんな。えひれをえひれをアキラの払いで。で明日にえひれで。明日はい。おおきいな。アキラさんあれだぞもう。愛するあなた、恋するあなた、それはまるで夢幻のごとくなり、本日もご覧いただきありがとうございます。友部氏の友だから。ですね。僕の愛すべき先輩のアキラが、今告白したいっていう。前からあるにおじがます。友部氏なの？思いをね、どれぐらい好きなんですか？あの子のことを。で、しかも、三人ぐらい。昔から日本で、左と右大臣と左大臣が。三年前。三年ぐらい前。三年前から。左の前。肉付きも良くてだから左と物の方が歴史が姉ちゃんそうだよまだ酒そうこいつ言わなきゃ告白できないでも土屋いか土屋よ本当土屋もう武田信玄のあのどれぐらい好きなんですか。武藤もいるけど知らないんだね。どのくらいそれがだからそれの経歴だから土屋もすごいんだよ大きさとかあと富士って字あるじゃん武藤ヘッドコンドル何個分とか佐藤とかあの富士がついてるやつはそういう好きじゃないなんていうのそう藤原家から来てる自然体ああそばにいればいいだけ同じだよ富士は綺麗な子ってやればいいだけそうだから例えば武藤は武力で古い話功績があったからそばにいるだけで安っかわいい。綺麗な人って気を使うじゃん。何かを加えたんだ。なるほど。花火楽しんねえか。綺麗な人ね。おお。でも普通の人はどう出してね。汚いって吸ってくれる人がいる。赤もみたいな感じ。でも昔みたいに分かれてる。そういう可能性。ああでもね。分かる。本当の藤原っていうのは勝間だ。だから大体農民。なのね。宮下だってお寺の隣、お寺の下にあったから宮下だ。じゃあ、紹介するか、俺出してる。船長は同類だけど、モルちゃんと俺は同類じゃない。紹介しましょう。わ、高いでしょ。船長、アキラは船長が大好きな女の子を紹介したいと思います。はい、3、2、1目でカメラパンしちゃって。3、じゃあ、正直聞いてみ、俺とモルちゃん同類じゃないって言うから。お前はねバレバレいやなんでそういうことするのかな船長プロポーズしてください前にうちみとマジなんですか全然マジじゃないのこの人も大好きだいやどうじゃないよ愛が生まれた俺っちの船長おったとしてもいやマジでやってるとしたら終えて明治までなんで分かるそういう気持ちは分かるんだから一回だからデートとかした方がいいデートしよう
いやいや、もうね、この年になるとデートじゃなくて、もうセックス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 じゃあ、この年だとあの時のバージョンで君に、まあ、そんな関係ない、もう出会ってセックス3秒でセックス目と目があったらみんな今ね、あの1年間に行くそういうもんだから、もう年取るだいぶ聞いたデートはやらないセックスしてからのデートだあーだからね、セックスから始まるセックスから始まるだから、キスから始まる恋とかあるじゃん違う、これセックスからセックスから OK 行こうセックスセックスセックスオンザビーチじゃあ検証結果ですね。検証結果ね。だいたい大丈夫。こうなっちゃいました。出だしとだいぶベロベロ感じなんだけど、あのね、西浦ってあったかい町だから、大丈夫。ただルチーナってどこ？新しいネタです。レジナルどこですか？かっこいい。あ、だだだ誘われた。だから行ってきまーす。じゃあ、純ちゃん、藤原も恋愛ですね。お願いします。純ちゃん一番頑張ってる。もらいました最後の一杯ゆずちゃんに見てますいやありがとうございますゆずってねえ